と暮らしの北山。水道も結構入ってますね。これだけだとやっぱり火がつきにくいので、こちらのガスのものを使って最初の竹に火がついたので大きい薪を投入していきます。いきなりこう大きいのあれなので中くらいのやつ。